皆様こんにちは、アンバサダーチュイです。スーパーファミスタ4ですね。リーグ戦やっていきましょうか。待って、48だからちょうど3連戦の終わった後か。あれ、なんだっけ、ブルーウェーブでやったんだっけ。そうだよね。もう順番忘れちゃったな。とりあえず ライオンズか。河野だから今回グロスですね。前回河野でしょ、うん、渡辺さんのか。あ、キリリいいね。なんかもう熱くなってきてね。なんか飲みたいね。そういえばなんかあれ、この前あの今辻出てましたけど、辻さん、あのなんだっけ、 BS12 かなんかの野球中継のあれで見たな。なんかそういえば、あー、これちょっと嫌な、オッケーオッケー。もうあのポテンフライ、ポテンフライじゃねえよ、ああいうフライ本当に多いんだよな、このゲーム。いやー、これは注意。取れねえか。畳んじまえ。いやフェア。畳んじまえ。あれ、これコンピューターってあれ飛びついたりするね。やんねえのかな、飛びついたりする趣味は。今の飛びつけは取れましたよね、完全に。ファーストナイス。
あ、これ取っちゃうか。いや、取っちゃうな、うん、ダメだよ、ダメだよ。うわー、そっか、取るか、あれ。お、なんか今の危ねえよ、ちょっと。抜かれた。伊藤か。よし、オッケー。これは取るでしょう、うん、取るよね、うん、これもダメだな。おお、なんで。うん。足早いね、佐々木。ほら、清原17本になってる、ホームラン。結構増やしてきたね、清原。デストラーでも3本か。あれ、デストラーででも、打率上がってきたね。
フライ入んねえんだな。いやー取れないよね。あー危ねえ。まあしょうがないって。いやもうなんかこういうの多いねちょっとね。あーこれセーフか。いやいやいやちった。うん、サード投げてよかったね。そうだあれセーフだよねちょっとね。これアウトじゃない？うん、ダメだよダメだよ。やってんだぜ。まあでもあれは走るわな。このねコンピューターもやっぱりあのハーフライナーというかハーフフライというかあれ取れないんでしょうね難しくて。俺も苦手なんだよな今みたいなあの球ね。ノーバンで取ればいいのにワンバンで取っちゃうっていう。あーこれ取るか。いやちょっと待って取るよ。取るよね。今危ねえなさ。ファーストランナーセカンド到達したところだったのギリチョンで。セカンド踏んじゃうともうファースト戻れないですからね。畳んじまえ。いやなんか2回に3点取ったけどねそれ以外打てねえんだよいね。渡辺さんもね。ああってことはそれさセカンド取らせや。それはなんでファーストが対象になるのか分かんないよ。あ佐々木は盗塁するんだよなこいつ。走ってきた。佐々木は走るんですよね。いや粘るね引き笑う。あぶねえなちょっとほんとちょっとフライは気抜けねえな。ほんとなんかね1ミリ2ミリずれただけで取る判定してくんないですからねこのゲームは。これだろうな。あ、抜けるか。
あ、取っちゃうね。うん、うん、来てるんだ。入んないか。いやー、ダメだ。先っぽだな、今。これはセーフだろうな。よし、オッケー。田辺、オッケー。もう またセカンドのあの守備範囲のところに飛んできましたけどね。絶対ファーストだろうと思ってたんだね。ファーストだろうとかって分かっててもセカンドのキャラクターがね、もうすぐ近くにいますからね。そっちのに目がいっちゃうんだな。ダメですな。もうすげえいい球投げんね。これ入ったね、うん、あ、危ねえな、うん、ギリチョンか。いやー、これ取るでしょ、うん。ラッキーセブンじゃん。ちょっと待って。やーちゃあれ、なんかちょっと待って、録画マークが消えちゃってんな、また。あー、フェア、録画のマークが消えちゃってるけど、これ録画されてんのかな。時々起こるんだよな、これ。マイクは入ってるか。いや、先っぽだよ。よしよし、騙されないよ。ああ、取れねえか。いやー、よしだけ。
れないか。セカンドアウト。うん、オッケー。ああ、交代ですか。フェアですね。あ、これでもセカンドダメだろ、これ。いやー、ゲッツーか。ボールでボール、全然ボールだよ。ノフェアか、チャーチャー。ツーアウトだったのか、もう。挑戦だな。今みたいなあれが本当ね、ちょ取りづらいんだよな。オッケー。取るでしょう。なんかもうどっちに曲がるのかわかんないんだな。どっち投げてんのよ。もう今ね、なんつうの、取る向きがサード方向に押した状態で取っちゃったもんで、それで焦って A ボタン押しちゃったからサード投げちゃったっていうやつ、ね。いや、危ない危ない。よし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 。
頼むぜ。塩崎悪いね、 5.8 に株を受けるって。あ、このスーパーハミスター方に関してはあのサイドスローのピッチャー使いづらいんですよね。そのあの巨人の斎藤も使いづらかったし、あのファイターズでいうと武田ね、武田もサイドスローだから使いづらいんですよね。ちょっとおファールかよ。あでも振っちゃったよ。やっと。ドーイマンチュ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 。ようこそここへだよ、本当に。あ、そっか、こいつ。スタート。走るんだよ。もうどっちにしろ止められないからね、これね。さあ、ちょっとやばいよ。いやー、ちょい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 。あ、はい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 。さよなら負け。いやー、さよなら負けだよ。まあちょっと打てなかったよね、あまりにも。ティンティン、手も足も出ず。1回に3点入れて、7回同点にしたのか、一応。でもちょっと打てないよね。あ、でも18本打ってんのが一応、なんだわ。上田監督、A で A でとは言えんな。本日の学園、眠りたい、でも眠れないプログラマー、3点。プログラマーの悲哀が出ましたね、今回も。関東賞、あ、じゃあ、殊勲賞伊藤、関東賞が片岡か、技能賞佐々木ね。なんか、ここだったところで、ここだっていうところで1本出なかったって感じかな。なんか一打に、まあ、ウィンターズとかシューとかこの辺は打ってますけどね。あ、五十嵐が5の3で打ってるな。今回ライオンズね、辻5の0なんですけど、あのなんか辻は全然、あ、調子悪かったのかな、辻。なんか全然脅威に感じませんでしたね、今回は。まあしょうがないでしょう、まあ、とりあえず今回はこの辺りにしたいと思います。それでは皆さんも次回の動画でまたお会いしましょう。